ロータスはここが穴が開いてないんで、ここから灰が全然落ちないので、後片付けが楽っていうのと、あとはこう置き火になって、いろりみたいな感じで使えるんで、これはちょっと今日使ってますけど、これがなくてもここに直接炭にこうが溜まった状態で、いろり鍋みたいな、鍋とか置いたりフライパン置いたりして、直接使えるような形だったなっていう。で今から冬にかけてじっくり、燃やしていきたければ、こんな感じでずっと細かいちっちゃい火がずっと溜まっていくので、これがしっかり燃え尽きて灰になって、もう朝になったらもう全部灰になってる感じですね。あとはもうこうハケかなんかで炭を入れる箱とか、箱っていうか缶とかそういうのに入れて、後始末がすごく簡単。ここの下の方に炭が落ちていかないからね。だから冬はすごくいいよ。冬に対してこの薪が大きいのが入れられるっていうのと、じっくり燃やせるっていう。あと形もかっこいいし。らっきょう、バンドクソロドームを私は今使って2年ないぐらいなんですけど、こんな感じですよね。上のキャノピーを上げて、ライトがあってこう自分のこうなんていうんですか、好きな感じで物を置いて、前にこいつがあると。夜の感じもちょっと映しますね。あれ撮れてなかった。これでいいでしょう。いた。よし、今日飲むしかない。よし。ちょっと炭酸水。よし。もうちょっと入れようか。よし。
朝起きたらほとんど墨は残ってないですね。だからこういうところにもあんま落ちてないから、あれは楽ちんです。片付け楽ちん。だいたい朝梅雨がだいぶべっちゃべっちゃついてるんだけど、ね、これも楽ちん。